こんばんは。鉄拳タッグトーナメント2をやりたいと思いますの前に、すごくいい戦いができたんですよ。このね、かっこいいエディとクリスティかな、毎度当たってたんですけど、ずっと勝てなかったんですよ。すっごい強くってね、初めて勝てたんですよ。もうね、技が何が何だか分かんなくって難しいですよね。動きが全く分かんなかったですもん。で、毎回分からなくて分からなくて、いつの間にか死んでるって感じでしたね。で、今回はちょっとだけ作戦を練りました。もう技はもうほぼ分からなくってガードもできないので、あれを考えました。もう仕方ないので軸をずらそうと。相手がだいたいこのくらいの距離かなって計算している距離を狂わせようと思って、ビヨンって飛んで一歩下がったりとかしてみました。もうそれしかもうあとできることはないと思ったのでビヨンって飛んでるでしょ。ここでもわざと後ろに下がって、でここはもう勘でさばきました。なんとか。でも本当わかんないですよね。で、本当アサルトとかも超かっこよくって、この方本当にもういつも勝てなかったんですよ。じっとしていてもダメだしなみたいな感じで、本当にもうすごいんです。強くて強くて、またここでもピヨンってやったりとかして、でもダメだって、もうほんとわかんない、どうしてるべきかなって。起き上がるタイミングなんかも全然わかんなかったですね。もう噛んでもう来るかなって、出だし間違えたらもうまずいなと思いながら、もうボコボコにされるなって。もう動きがほんとわかんないですよ。くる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 とすごいなと思いながら、で勝率もすごい方ですね。ほぼ半々じゃないですか。すごいなと思って。クリスティが499勝の499敗ですもんね。で、確かエディもあれですよね、500勝の503敗だから、もうほんと強いなと思って。もうあれですね、気が休まる時がなかったですね。じゃあ一回切ります。で、今日の分をやりたいと思います。お、エスタンだ。ちょっと待っててくださいね。あと今日ですね、また特訓をしていただいて、特訓っていうか対戦をしていただいてありがとうございました。なかなか勝てなかったですね。難しいと思いますで、攻める方向にちょっと力を入れすぎかなっていう感じで言われたので、ちょっと我慢することも覚えようかなって思ってやって、その後ちょこっとやって、で3回か4回くらい昇格戦逃してます。ほんと悔しいの。昇格戦に限ってなんかね、ビームをいっぱいしてくるデビルとかだったりとか、そんなんだから。あとね、なんかアイテムを使ってくる方とかで、うわー悔しいと思って、あ、
よろしくお願いします。すごい強い方ですね。これはかっこいい戦いが取れそうです。私じゃなくて相手の人がね。あ、すぐ飛んじゃうの。ここでこれすぐ飛んじゃうのいけないんだなと思いつつもすぐに飛んでしまうので、わあわあ、これは厳しいな。強いですね。アーマーキングは結構苦手ですね。飛んでくるのとか結構難しいです。あ、いたたたたたたた、よく吹っ飛ぶな。よいしょよいしょよいしょ。もうこれは一戦でも取れたらラッキーかなと思うくらいしかできないかも。やっぱり飛ぶんだな。そう、このね、飛んでくるのが苦手なんですよ。難しい。どうしよう。強いのが2体もいるとほんと大変ですよ。いたたたたたた。ほんといいとこで邪魔しに来るんだよ。お、勝った。もう無理だよ。飛ぶもんだって絶対。わっ、難しいな。よし、すごいね。変わるところとかがめっちゃかっこいいですね。画廊なんて私とてもじゃないけど上がれなそう。ありがとうございました。じゃあ次もう一回だけ行こうかな。あ、そういえばプルタンありがとうございます。なんかすごいね、わかりやすい動画教えていただいてすごいありがとうございます。練習の時は打ちやすいんだけどな。かなりの確率でこれが出てしまうっていう。次は誰でしょうか。次はリリとキングですね。よろしくお願いします。
とっとっと。これは失敗だな。邪魔が来たな。お、危ない。今度は飛んでみるか。いけ。逃がしちゃったな。あそこで仕留めておけばよかったんだけどな。ダメだ。でも大丈夫、まだあるから。よしよし、ありがとうございましたっていう感じで、しばらくなんですけど、ちょっといろいろちょっと用事がありまして、ちょっとお休みしようかなと思ってます。ちょっとなんかね、いろいろ子供たちの行事とかなんかいろいろあるので、ちょっとあれしようかなって、お休みしようかなって、そんなに長くはないんですけどって思ってますっていう感じで、ご視聴ありがとうございました。またねー。